ね。何回見ても大丈夫かな。すごいね。行きましょう。はい、行きましょう。このぐらいですね。大丈夫大丈夫。そこでですね。それ以上入れたらやばいですから。わかりました。はい。すみません。やりましょうね。はい。さあ今日本当にたくさんの方々がねいらっしゃっておりますけれどもね。なんかもしかしたらお子さんも結構多いんじゃないですか。多いですね。今日ねお子さんがねいっぱいいますけれどもね。やっぱねお子さんとか学校とかでねシューンってなっちゃうとやっぱりちょっと年頃だとね恥ずかしい思いをすることも多いですからね。まあその社会人の方とかだってねもうその会社とかでね